片隅にかがむ死の影、宮本百合子。薄暗き、片隅にかがむ死の影は、夜の木の定まるとともに、その衣のひだを増し、光を増し、毒気を増して、人間の真の像を伺いて迫る。 黒き衣の影に、大釜はひらめきて、夜をあざけり、見透かしたるように、打ちえむ。死の影は、長き衣を引きて、足音はなし。ただ、怪しき空気の振動は、重苦しく迫りて、塵は働きをやめ、固唾のみて、その、成り行きを見守る。 大釜の機械なる角度より発散する三角形の光の細胞は、舞い上がり舞い降りて暗黒の中に無形の負を作りて死を賛美し祝し、踊り狂う。大釜を打ち振り打ち振りてなぎ倒されんものをあさりつつ死は音もなく歩み頭蓋の縫い目より呪文を唱え、 そこなき瞳は世のすべてを透かしみて、聖あるもの、やがては我が手に落ち来たるを知りて、あざ笑う。重き夜の深き眠りやや覚めて、青白き行行の宇宙の一端に生まるれば、死はいずこかの片隅にかがまりて、冷ややかに醜き姿を隠す。死の潜む 宇宙の一隅は、英劫にもだしあざ笑い。大釜の偉大なるひらめきは、世々ごとに生まれ帰り、生き帰りて、地熱のとどろきと、創造の力とに、はむかいて戦う。